とことんやりこむ、どうも、なおちんです。さあ、今日もマイクロダンジョンズをやっていきます。チャンネル登録、高評価をよろしくお願いします。それでは、行きましょう。さあ、今日はこの装備、久しぶりですね。使いましょう。ダイヤモンドのツルハシ、虚無、旋風、衝撃波、雷ですね。防具は、ウィザー。弓は、パープルストーム。で、アーティファクトは、羽、釣り竿、キノコですね。まあまあ、こんな感じで進んで、バーっと。攻撃していきましょうか。それでは行きましょう。矢は160本、まあ増殖はしなくても大丈夫でしょう。まあそれなりにぴょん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 していこうとは思うんだけども、まあまあいいでしょう。あ、なるほど、トゲクエストね。なるほどなるほど。でもトゲでも全然余裕です。あ、霊気が来たらダメか。霊気が来たら、ビーム出ないわ。ああ。まあまあ、霊気にはちょっと注意していきましょうか。まあ、これ以外は、全然、余裕だね。減らすね。減らすね。オッケーオッケー。トゲも別にね、問題ない。よね。いやー、あー、でも再生でも全然いける。うん。再生の敵も、全然倒していけますね。これなんだ？弱点はなんだろうね。このビルドの弱点は、なんだろう。トゲにも強いし、あ、いや、これはあれだ。霊気だ。霊気に弱いわ。うん。危な。霊気が来ると、ビーム出なくなるんで、そうね。霊気は、ちょっと弱いかな。もうそれぐらい。オッケー。こっちから取れ。なんだ？略奪者に変わる。プレイヤー HP が 20% 減少する。まあまあまあ。全然大丈夫でしょう。あ、意外と今回短いかも。おう、おー、ちょっとすごいな。ちょっと待って結構敵がえぐいぞ。エンチャントがトゲだけじゃなくって他のいろんなものが入ってるんで、これはなかなか厳しい。うん、でしかもこの霊気がところどころいるんで、それきついな。うん、霊気きついわ。 OK、 まあ霊気が来たら、まあ極力、あ、無理だ。あー、危ねえ。ダメだ。霊気が来ると本当に攻撃が止まる。ああ、霊気ものすごい弱いわ。 OK、 まあまあ進んでいきましょう。霊気あんま来んなよ。変更点で霊気は別ないんだけどね。でもそれでもすっげえ。オッケーオッケー。もうぴったり横にひっついたらまず負けることはないね。ウィザーで超回復していくし、この旋風、あ、いった旋風と衝撃波でめちゃくちゃダメージ与える。あぶねえ。トゲが来る。トゲが来たら次の一発でやられるぞ。 OK、 キャプテン発見。どっちだ、奥か上の方だな。これ上だね。いた。しゃあある程度 HP 増えてても全然余裕だろ。 OK、 何がついた。あ、モブ速度が 90%。 あ、問題ない。速度は、わー、やだな、これ。ちょっと嫌な感じ。あ、近づいてしまえばもうこっちのもの。お、いい感じね。あと脅威が2ですね。これもしかしたら全部取れるかも知
れない。ここ6個あるのって結構珍しいんですけどね。うわ、なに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 、え、なんかめちゃくちゃ減った。トゲか、とあ、トゲと防護とかが入ってるから、なるほど、ダメージが結構入ったのかな。しゃ、オッケー。うわ、もうむちゃくちゃいるな。で、ちょっと待って、減らん減らん、この攻撃で減らんってなかなかの HP。ちょっと待って、霊気無理、霊気無理、霊気がいるともうほんと攻撃ができんから無理だわ。こういう時はほんと逃げよう。まあもう攻撃が止まったらどうしようもないもん。いやっとめっ危ね。あ、デスバーター発動してるね。問題なし、 OK。 これだけ強化されたこいつも超余裕でいける。ちょっと待って、あぶねえ、ちょっと霊気やめろ、霊気がいるともうどうしようもない、あぶねえ、よし、あうん霊気さえいなければまあまあまあなんとかなるんだけど。 OK、霊気くんなよ。うわっ、いてえいてえいてえ、もうところどころに俺霊気がいるからな、すごい嫌。よし、 OK、 単体のトゲとかはもう全然余裕なんですけどね。本当に攻撃が止まるから霊気は厄介。よし、もうちょいか、待て、あとあと2体そこか。やべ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 、あぶね。よし、行こう。デスバーターは極力発動させていきたい、極力発動はさせたいけども、エメラルドがねえな、ないね。ああ、ここはもうよし、足止めしていけば問題ないな。あとちょい、あとちょっとでデスバーター、デスバーターはつけときたいな。おーい、すっげえ来るぞ。おい、いけいけ。あ、もういないかもね。やべ、もうもういないな。キャプテンはいませんね。おーい、もうデスバーターあってよかった、すげえ数だ。え、遠距離の敵にも弱いわ、若干弱い、うん、近距離にはもうめっぽう強いんだけど、遠距離はさすがに結構もらう。やべ、よし、ちょっと待って、敵が多いって。よし、もうマジで多いって、敵が。そして、あ、霊気はいなかったね。なんか霊気もいたかと思った。あー、もうあれか、トムじゃなくてリフレッシュでもいいかもね。うん、リフレッシュを入れて回復を急いだ方が良さそうだな。うん、でもまあリフレッシュがついてるやつは持ってないので、まあタワー出てたらそれは取っときましょう。オッケー、まあボスは楽勝です。はい、オッケー。
ではクリアを急ぎましょう。もう略奪者に変わるってなるんだけど、そんなに変化してなかったな。もう結構遠隔モブ多かったね。はい、ということで今日は久しぶりにこれですね、鶴橋の、旋風衝撃波、まあ衝撃波でビームを出すやつですね、これで行ってみました。まあ弱点は霊気だな。うん、霊気、あと遠距離のやつがいっぱい出たらちょっと弱いです。うん、まあそれ以外は全然強い感じとなってます。はい、ということでまたやっていきます。チェックをよろしくお願いします。そしてチャンネル登録と高評価もよろしくお願いします。それではご視聴ありがとうございました。